どうも、おやっとさーです。鹿児島ラーメンナビゲーター入江健です。創業して以来45年以上、薩摩川内市の地元の常連さんが足げく通う人気老舗店をご紹介します。昭和の雰囲気漂う店内で激うまの一杯をいただいてきました。最後までお楽しみください。薩摩川内宮古インターから車で10分くらいのとこにあります、薩摩川内市大王町の白龍さんにお邪魔してます。こちらが白龍さんのメニューになります。今回はこの中からチャーシュー麺をオーダーしました。こちらが白龍さんのお漬物になります。カリカリ食感の美味しいお漬物を食べながらラーメンが来るのを待っていると、チャークドンです。さあ、いただきますということで、早速スープからいただいていきましょう。いやー、このスープめちゃめちゃうまい。あっさりの中にしっかりとした動物系の深みのあるうまさ。スープのベースは豚骨。返しに県外産の醤油を使い、あっさりでサラサラなスープにキレを効かしています。そんなスープからリフトアップして出てきた麺は中太ストレート麺です。こちらの麺もすすってみます。いや、この麺うまいですね。もっちり食感のこちらの麺はスープとの相性が良く、麺にしっかりスープがまとわりつき、口の中でスープも一緒に運んでくれるうまい麺です。スープがあっさりとして深みとキレのあるうまいスープなので、後味はすっきりするものの口の中に余韻を残すので、麺もそれにつられてバンバンとすすれちゃううまい麺です。さあ、ここで豚骨のうまみたっぷりの白龍さんのスープを再度すすりながら、豚骨スープうまいなと感じた後はこちらのチャーシューを食らっていきます。2枚ほど掴んで口の中で一口でパクリ。このチャーシュー最高にうまい。若干の食感を残しながらも全体的に柔らかチャーシュー、微妙な醤油加減がうまいチャーシューです。食べ進めていくと、トッピングされた絶妙に描かれたもやしのシャキシャキ感もちょうどいい具合でうまかったです。そんな白龍さんのお店の詳しい情報は動画下の概要欄にありますので、ぜひともチェックしてくださいね。そして動画の評価ボタンよろしくお願いします。チャンネル登録もお願いしますね。さあ、すべて食べ終わり、スープを飲んでいきます。昭和の香り漂う店内で激うまの豚骨ラーメンのスープ、本日も最後まで会員完食です。創業45年以上、76歳の大将の作るうまい豚骨ラーメン、まだまだ現役で頑張ると大将はおっしゃってました。わっつんまった。ごちそうさまでした。